最高な相棒を見つけた。キャンプ中の熱燗って最高だけど、放置してたら結局ってなっちゃうんですよ。熱燗飲みたいならピーコック熱燗機。魔法瓶構造で飲み頃を長時間キープ。お湯の量を調整して自分好みの温度にできる。とっくりを中に入れて少し待てば完成。これからの季節、焚き火を見ながら飲む熱燗、美味しさに倍増し、熱燗好きにおすすめです。